手はコンディションを保つのも注目ですよね。そうですね、はい、一方のサガンと今前田勝負に行く、2人がかりで来る札幌、奪いました。サガン鳥栖もコンパクトな陣形を保ちます。ここで一気にライチ、川山の勝負、手塚選手は18歳の西野、鳥栖ここから上げて大外のスパチョーク、一旦下げて近づく坂本、さあ川山どうする、フェイントを入れて、さあシザー行って、大谷は縦、トゥチッチヘッドで反らしてスパチョーク、一方の札幌西野から、さあここは抜けてくるスパチョーク、前線には人数が揃っているスパチョーク、ボールを残したスパチョーク、下げて西野、西川を狙います。川原スパチョーク、小林ターン、川山トゥチッチ、スパチョークアウト。